理論計算に用いるパラメーターとしてチッカアルミニウムの電子の有効質量を調べます。キーワードアルミニウムナイトライドエフェクティブマスで検索します。検索結果が表示されます。2件目のドキュメントを選択します。小6ページから本文をダウンロードするとコンダクション版のエフェクティブマスの計算値が列挙されます。結果、チッカアルミニウムの電導体の電子の有効質量として 0.25、0.35、0.33 といった報告例があることが判明しました。